はい、皆さんどうもこんにちは。今日ですね、ちょっとクロント市場久しぶりに来てます。ちょっとね、久しく来てなかったんですけども、実はですね、今日行きたい店がですね、クロント市場から近いんで、この市場ぐるっと見てからその店行こうかなというふうに思ってます。僕買い物結構ね、クロントイでやってるんですけれども、でも最近ちょっとね、あんまり自炊やってなかったんで、ちょっと長いこと来てませんでした。ね、あえてなんか撮ってると、タイ人は乗ってね、手を挙げたりピースとかしてくれますからね、ああいうとこいいよな。このね、これも空心菜なんですけど、これはね、クイッティオに入れる空心菜なんですよね。パクオファイデンの空心菜とはまた違います。ここ右手が肉エリア、左手野菜エリア。パクチー20バーツ60円です。レモングラス10バーツ30円。これなんだろう、カニプラーライナか、プラーライナ、プラニーニ、プラニーニ。そこで常にね、魚さばいてます。めちゃめちゃ手さばきいいっすね。ああいうの結構ね、ずっと見ちゃうんすね。おほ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 お。クロント市場のね、地面結構濡れちゃってますから、あんまりいい靴履いてこない方がいいですよ。サンダルとかそんなの来る方がいいと思う。なんかこうね、今日はなんかこう洋服を売ってる市みたいなのやってましたね。いつもああいうのやってなかったんですけど、なんかたまにやってますね。月1回ぐらいの感じでね。ほいほいほい、ちょっと渡ろう。ちょっと向こう側へ渡ります。急いで渡ります。この道反対側を渡ってきたところは、洋服とかカバンとかそういったものが売ってます。ここは靴ばっかり売ってますね。あ、 T シャツ60バーツ安っ。古着ですね、古着の T シャツです。なんか良さげだ。最近でも T シャツばっか買ってますからね、僕ちょっともうやめとかない。で、今ここはクロント市場抜けてきたとこなんですけど、僕今日行こうと思ってるのはそのね、真っ赤、もう一回ちょっと道路渡った道路でございます。僕が行こうと思ってるのが、ヘンチュンセンっていう店なんです。牛もつ鍋で有名な店で、前はね、ラマ四世通り沿いにあったんですけど、なんかコンドミニアムが建つのかな、なんかでこう、移転しなければならなくなりまして、もう1年半前ぐらいですね、そこの前の場所ではもう閉まっちゃったんですけども、ようやく新しい場所を見つけてですね、再オープンすることになりまして、僕も今日だから、そう、移転してから初めてですね、行くということです。もうね、僕好きで、前あった店とかよく行ってたんですけれども、ちょっと本当久しぶりでテンション上がっております。ヘンチュンセン待ってろよ。横断歩道でちょっと向こう側に渡ってまいります。
い、やった、ここです、円順線ありました。あ、久しぶりに来ました、円順線です。だいぶなんか前の店舗よりもちょっと規模ちっちゃくなってますね、お店の。何が、あはは、コポンカポン、あ、チャイか、覚えててくれた、僕のこと長いこと会ってなかったねっつって、もうよく来てましたからね、僕は。メニューこんな感じです、まあ、これが日本語のメニューですね、これガオラウ、これガオラウですね、ヌードル肉ミックス、ここは英語しかない。ここのね、V のところがね、いろいろと、まあここは日本語で書いてくれてるのはありがたいですよな。ミートボール、牛肉、肉煮込む、秋です。牛の膵臓、矢先、なんで矢先、チマチョ、牛レバー、タン、新玉、新玉ちょっと危ない、牛八の巣、これは合ってるね、千枚、大きな麺、小さな麺、中な麺、緑豆もやし、にんにく、この辺はこれがちょっと僕はツボですね、中な麺、ね、まあ僕はもちろん頼むのはこのモーファイナル、ね、これでございますけれども、ビールもあります。ビールはリオチャンシンございますよ。リオビール、チャンビール、新ビール、僕は今日はチャンにしようかな。チャンビール3代目か。あ、モファイと、ビアチャン、あれ、やめかえのか、あ、あるか、オッケー、だからカオスワイ、なんと、ビールはまだ売ってないということで、おかしいの、なんでだろうね、ビール売ってない、まあ、メニューにありますけど、ビールはまだ売ってないということで、今日ご飯にしました。すいません、突然来ました、今ゴーファイナベンス、来ました、今ほら、見て、これ、超うまそう、もうドクドクドクと言ってますよ、本当。ほら、あの、いろんなこのね、もつ肉とやら牛肉のね、あれが入っておるんですよ。ですね、ヘンチュン線って実はでもね、この近辺に、ここ以外にもう一軒あるんですよ、実は。フロント市場の裏に。でもなんか親戚同士みたいなことらしいんですけれども、まあ一応こっちが元祖らしいですね。まあ向こうも美味しいんですよ、紹介したこともありますけれども、僕はでもね、どっちかというとこっちの方が好きなんですよ、だからあの復活してくれてですね、非常にまあテンション高いです。これまず最初にあの僕タレを作ります。これナンプラーね、ナンプラー、魚醤、あの量適当ですよ、別に感覚。これナムソンってあのお酢で、これプリッポンってあの唐辛子の粉ね、これ入れて、でこれ、あ、これね、これでタレ完成。この何種類も入ってる具をですね、こっちに取り分けるわけですよ。よっよいね。で、このタレにですね、これ、まあ、この具をね、ちょっとつけていただくわけです。うん、ああ、およそ2年ぶりの再会です。ここね、このスープがうまいんですよ。まあ、久しぶりやな、このスープ、うん、マジでうまい、
これ僕モーファイ鍋って呼んでるんですけど、この形がねモーファイっていう鍋なんでモーファイ鍋って呼んでるんですけど、ぜひですねタイ来て食べてほしい、料理の一つです。これねこれねこれねこれもう鍋ねこれおいしい。ルーチンパン、牛肉のすり身、まあ本当はねビールがいいんですけどね、まあ、しょうがない。ほんとこのスープね、これ何杯でも飲めちゃうんじゃないかな、無限に飲めるんじゃないかな、錯覚するぐらいですよ、はい、ほとんどもう食べ終わっちゃいました。これあとスープぐらいしかない。とうとう最後の一杯となってしまいました。まだまだ食えますけどね。まあ、ほんとうまい。この鍋ごといきたいわ。全て平らげます。ごちそうさまです。まあ、鍋の中はですね、このようになっております。ほぼ空っぽでございます。スープもほとんどいただきます。あの辺中線、まあこことですね、まあ、クロントゥ市場が近いのはもう一個の方なんです、実は。クロントゥ市場からだとそっちの方が行きやすいです。地下鉄のクロントゥ駅だとこっちの方が近いですね。あとね、営業時間こっちの方が若干短いです。今ね、聞いたら8時半から朝の、夕方の4時までやってるっていうことも言ってましたね。で向こうはね、結構夜8時ぐらいまでやってるんですよ。朝7時から。で向こうのも長い。でもね、僕味はこっちの方が若干好きなんですよね。まあ、向こうも美味しいんですけど。そんな感じで、今日はですね、私の大好きな復活したもつ鍋の名店、編集船ご紹介しました。ではまた。お会いしましょう。クラファもよろしくお願いします。ビース。やった。さあ。安い。私は187。ロイペシッチェ。はい。お会計はロイペシッチェ。187万です。オープンかー。バイバイかー。サリかー。マーカー。